今日は青と遊ぼうかな。はい、ということで今回は茜青ちゃんのエンディングを回収していきたいと思います。で、まあ例のごとくまたイベント等も回収していくんですけども、まあサブシナリオというかサブイベントですね、はボイスがあるやつ、フルボイスで再生されるやつと、あとスチルですね、スチルが発生するイベントを動画に残していきたいと思います。もしもし、青？あ、キサちゃん、遊びのお誘い、いいよ、遊ぼう。どっちの町で遊ぶ？あのね、俺ね、茜青ちゃんめちゃめちゃ好きなんですよ。一番最初にキサルートの実況をやった時に、もう断るごとに青ちゃんに絡みに行ってたんですよね。それぐらい好きで。一番最初玉坂市に行ったから、今回綾浜市に行きましょうか。私が綾浜に行くね。ああ、本当？じゃあ、こっちで待ってるね。綾浜市までは キサちゃん、かわいい。青、わ、抱きついた。かわいい。あの青ちゃんって確かね、最初髪めっちゃ長かったんですよ。本当に最初の最初だから、覚えてる人いないかな。あのユニベール入る前だったんじゃないかな。綾浜でキサちゃんと遊べるなんて嬉しいな。こっちこっち。アホ、そんなに手引かれると私こけちゃうよ。大丈夫だよ、アオ足遅いから。アオ楽しそうだな。アオ思ったより足早かったよ。本当？本当本当、絶対ユニベールのカイドウだったよ。オニキスのジャックエス。え、見たい。まだいるのかな。ね、聞いた。え、見たいの。このさ、店のお客さん B キャラ立ちすぎでしょ。あ、ユニベール星を見かけたお話してるね。隣町でもやっぱユニベールは暑いのかな。そっか、玉坂ほどじゃないけど、綾浜にも私みたいなユニベール過激のフォロワー多いんだ。ユニベール生は男の子だから、手をつないでるところ見られたら誤解されちゃうよね。ちょっと寂しいけど、キサちゃんに迷惑かけたくないし控えとこう。青、ごめんね、気を使わせちゃって。いい子だ。私も気をつけないと。どういうエンディングになるんだろうな。まさかまさか二人がってことは、でもどうだろう。なんかジャック・ジャンヌってさ、結構いろんなさ方面をさカバーしてるよね。やっぱその男性がさ、男性のみで構成される過激学校にさ、主人公の女の子が入る。そして周りはいろんな男の子ばっかじゃん。だからもう網羅してるじゃん。あの子が好き、こんなタイプが好きみたいな。やっぱね、女の子っていろいろタイプがあるだろうし、男の子もそうだけど、それを多分網羅してると思うんだ、ジャック。でもね、なんだろうな、みんな努力してるからさ、なんかだらしない子がいなかったよね。口悪い子、うつりとかさ、桃梨とかさ、口悪いけどさ、結局その、まっすぐじゃん。努力するじゃん。でもなんかその、だらけてるやつがいないんだよね。なんて言うんだろう、紐男みたいなやつ。言い方悪いけど、紐男みたいなやつは、あ、いないなと思った。みんな、過激に対してこう、まっすぐで頑張ってるからさ。人がいないところなら、大丈夫だよね。そうだね。あれ、
青から連絡だ。キサちゃーん、今玉坂にいるんだけど、時間があったら遊ばない？かわいい。いいよ、じゃあ準備して向かうね。うん。お待たせ、青。キサちゃん、やっほー。玉坂に来てたんだね。今日はどうしたの？今日はね、玉坂食べ歩きの旅。玉坂食べ歩き？玉坂ってグルメも有名な街だからね。綾浜にはないお菓子とか食べ物とかたくさんあるんだよ。結構ね、そのジャックジャンヌって、まあ玉坂のなんだっけ、水道棒だっけなんかそういうさ、なんかお団子とかさ、なんか綾浜もさ、なんか丼みたいなのあったよね、あのフルーティーなやつ。てか結構食べ物の描写とかもあるから、なんだろう、ジャックジャンヌカフェみたいな、そういうのもイベントというかね、あってもいいと思うけど。だからね、いろいろ食べ歩こうと思って、今日は青のやりたいことになっちゃいます。いい？もちろん付き合うよ。わーい。おー、あれ、おまんじゅう、イタチのマークが焼き印してあるよ。かわいい。お姉さん、これ10個ください。玉坂バーガーだって、美味しそう。結構ボリュームありそうだよ。太っちゃうかな。でも青の好きにしよう。行かせてください。明日からダイエットするから。まんじゅうをさ、10個買って食べた後にバーガーすか？いや、まあ、まんじゅう10個食べてるかどうかわかんないけど、ハンバーガーはその場で食べるっしょ。道の棒、これは外せないよね。青ね、玉坂来たら絶対食べちゃうんだ。そうそう、道の棒ね。玉坂に住んでたら毎日食べちゃうだろうな。危ないところだよ。わあ、あの焼き菓子なんだろう。キサは結構どのルートでも甘いものをなんかね、食べてた記憶があるんだけど、海ルートでも特に踏みルートとか甘いものを食べてた記憶あるな。めちゃめちゃ食うやん。わー、楽しかった。青、相変わらず食べるね。恥ずかしくなってきた。おいしいものとユニベール歌劇がいっぱい詰まってるからね。私の体まだいけるくらいだけど。時間大丈夫？そうなの。楽しそうでよかったよ。また遊ぼうね。うん、遊ぼう。青は明日から節制生活の始まりだ頑張って。いっぱい食べる青見てるとこっちも幸せになるな。わかる。青、今日は遊べるかな？連絡してみよう。わあ、いいな。ちょうどお買い物で玉坂行こうと思ってたの。結構あれなのかな、玉坂の方が綾浜より都会なのかな。綾浜結構栄えてるような感じあるけどな。じゃあお買い物終わったら合流しよう。よかった、じゃあまた後で。お待たせ、キサちゃん。っていうかさ、なんかよく見たらさ、この望遠鏡みたいなのが4つついてるんだね。ここ夜に来ることが
多かったような気がするの、回ルートとかだと。あんまり集中してというか、ね、気をつけて背景見たことなかったかもしれない。望遠鏡が4つ、しかも木製っぽい。青、すごい荷物だね。100円入れたら見れるやつかな。玉坂でしか買えないものたくさんあるから。大体がユニベールグッズなんだけどね。あんまり見ないで、恥ずかしいから。あ、ごめん。うちわとか大量のブックレットが見えた。本当に好きなんだね、ユニベールのこと。うん、小さい時にユニベールに連れて行ってもらって、そこからずっと。あれかな、うちわってさ、クラスごとのさ、あの勲章というかマークが入ってたりすんのかな。それともなんかあのクラスのさ、例えばふみとかさ、すげえ有名な人がこうなんかあるじゃん、アイドルのうちわとかでも。ああいう感じなのかな。ちっちゃかったから内容はあんまりわからなかったけど、キラキラしてて夢みたいな世界だったの。今じゃ玉坂様で見るようになっちゃったからね。ユニベールの卒業生の活躍が見られるのって嬉しいんだ。ほら、ユニベールを卒業したら玉坂座に入る人もいるから。入る人もいるからってことは、入らない人の方がやっぱ多いのかな。でもそういう人たちって就職とか、まあ、何かしらそのね、舞台関係というか、なんて言うんだろうな、そういう関係の仕事に就くんだろうか。なんか俺結構玉坂座に行く人多いのかなって思ってたけど。玉坂座はユニベールよりもっとずっしりした感じだけど楽しいよ。まあプロって感じなんだろうな。私もあんな風に歌って踊れたらな。やってみる？歌ったり踊ったり。できるかな。私ができることでよければ教えるよ。やってみる。うん、やろう。じゃあ我らグレートガリオンをやろっか。え、グレートガリオン。うん、楽しい曲だから青も好きだと思うよ。歌と振り付け両方は難しいから、どっちを教えようかな。歌唱にしましょうか。じゃあ歌を教えるね。グレガーリオ、グレガーリオ、グレガーリオ。男は壮大な夢抱いて後悔に立て、女は壮大に綺麗、荒ぶる大波に乗れ。キサ笑ってんじゃないか。うしょう海。どこの部分かわかんねえ、青ちゃんが歌ってるとこ。ちょっとキサちゃん、青は一生懸命やってんだから。かわいい、青ちゃんのなんかこの膨れた感じとか怒ったね顔の差分、俺初めて見たわ。あれ見たことあったのかな。すげえ新鮮だわ。そんなしないはず、いつもなんかニコニコしてるからさ。ごめん、釣られちゃってつい。でもやっぱりうまいな、キサちゃん。中学でも音楽の授業抜群に上手だったもん。運動会の女子のダンスでも目立ってたし、かっこいいな。もうその頃から才能が垣間見えたのか。とにかく青にはユニベール入学の資格がないことが分かりました。キサちゃんってやっぱりすごいんだよ。男の子たちの中でもちゃんと稽古や舞台についていってるわけだし、私が混ざったら
絶対にぶち壊しだもん。青、そうか、そうだよな、周り全員男だもんなって今更だけどさそのね、男のその何パワーについていってるんだもんな。まあ結果はこんなですが、キサちゃんとユニベール歌劇に挑戦できたことは楽しかったよ。素敵な思い出、いつかまたやろうね。次はもうちょっと簡単な曲で。そうだ、青に連絡してみよう。さあ、青ちゃんの水着イベント。キサちゃーん、青だよ。かわいい。急に連絡してごめんね。私の方こそいいのかな。ピルチッタ綾浜のプライベートビーチ、綾浜の人だってなかなか入れない場所なのに。カイドウ先輩に許可を取ったから大丈夫、海で泳いでもいいって。わーい。ああ、でもキサちゃんは泳がないでしょ。学校の人に見られたら困るし。私も膝くらいまでなら大丈夫。そうなんだ、だったら水着に着替えてくるね。気持ちいいね。それにとっても水がきれい。いやまあ僕も男の子ですから、まあ正直に言いましょう、私の好みは胸の大きな女性です。はい、なので僕は青ちゃんが大好きです。いや素晴らしいね、このスチルは。いや、なんか複製原画とかさ、ポスターとかさ、出ないかな、ここのシーン。まあ僕の性癖もね、暴露したところで、さっさと進めましょう。キサちゃんと一緒に海で遊べるなんて思わなかったな。合宿どうだった？大変だった？でもきっと頑張ったんだろうな。キサちゃんまた雰囲気変わったもん。ここのキサはイケメンだよね。美少年というかさ、そんな感じだよね。そうかな。青はね、会うたびに感じるんだ、キサちゃん強くなってるなーって。それにクラスのみんなとの絆みたいなの、そういうのも伝わるよ。ほら、キサちゃんって一人で頑張りすぎちゃうところがあるでしょ。だからもし周りの人がそんなキサちゃんのことを理解して手を差し伸べてくれるなら、青はとっても安心だよ。昔からユニベールのこと好きだけど、キサちゃんのおかげでもっともっと好きになってる。なんていい子なんだ。だってキサちゃんが頑張って練習して舞台に立ってるんだもん。キサちゃん応援してるよ。青はいつだってキサちゃんの味方だから。僕もいつだって青ちゃんの味方です。あー楽しかった。やっぱ立ち絵もいいな、水着は。少しはリフレッシュできた？にしてもデカすぎる。うん。お休みの日に私のことを呼んでくれて嬉しかったよ。また玉坂に遊びに行くね。バイバイ。青、元気かな？遊びに誘ってみようかな。
やっぱキサもちょっと寂しかったりするのかな。なんだろう、こう単身、まあみんな寮済みだから単身なんだけどね、一人秘密を抱えてこの男子だけで構成された学校に女の子だけど男として偽って入学して、なんかちょっと心細いというかさ、ホームシックチック的な感じになるんだろうか。うん、そんな言い方だったな。青元気かな。もしもし青？キサちゃん元気？ちょうど私もキサちゃんのこと考えてたんだ。えへへ。俺もちょうど青ちゃんのことを考えてたんだ。えへへ。俺が言うとめちゃくちゃ危なく聞こえるな。今日遊びたいな。ダメ？いいよ。ダメじゃないよ。私も誘おうと思ってたんだ。やったー。実はね、もう準備してたの。玉坂に行くねー。青、たまに思うんだよ。ん？こんな風にお茶してさ、キサちゃんを独り占めしちゃっていいのかなって。いいんだよ、親友なんだから。きっとキサちゃんのものすごいファンの子がいると思う。その子のことを考えるとこう、うわーってなるの。あー、なんか自分だけ抜け駆けしてるみたいな、そういう感覚になるのかな。でも昔からの付き合いだしね。もともとお友達なんだけど、ふと考えちゃうんだ。青、そこまで気にかけてくれてありがとう。私が気づかないところまで考えてくれて嬉しいよ。だって青はキサちゃんのファン1号だもん。キサちゃんのファンの子の気持ちもわかる気がするんだ。一人でいるとね、いろいろ考えすぎちゃうことあるんだ、キサちゃんのこと。それはもう恋なのでは。友達なんだけどユニベール生で、しかもすっごく可愛くてかっこよくて、これからどんどんすごくなっちゃう子だから、私もパワーアップしないとね。友達として、ファンとして、キサちゃんとずっと一緒にいられるように、そんなこと思ってるよって話。ご清聴ありがとうございました。いろいろ私のこと考えてくれてるんだな、青。ありがたいな。最終公演の準備大変だな。うまくやれるかな。ちょっと青の声が聞きたいな。あ、もしもし青？あ、キサちゃん。青ちゃんもなんか疲れてんのかな。あれ、少し元気ない？あ、ごめん、用事があったわけじゃないんだけど、ちょっと青の声が聞きたいなって。そうなの？嬉しいな。青もキサちゃんの声聞きたかったから。聞いてみようか。何かあったの？え？勘違いだったらごめんね。声に元気がなかったからさ、心配で。あ、ごめん、全然大丈夫なの。今試験の時期だからね、勉強してたの。セントアガタって勉強に結構力入れてるから、中学の時より大変で。
成績があんまりだったら留年もあるんだよ。まあ一応高校だしね。だから最近はずっと試験勉強中なんだ。それで元気なく感じさせちゃったかも。キサちゃん、きっと今大変なんだよね。え？いつもはキサちゃん、ちょっと辛いことがあっても我慢して誰にも言わずに一人で解決しちゃうから。そのキサちゃんがちょっとでも話したいって思ったってことは、きっと心が大変なんだよ。キサちゃんが思ってるよりもずっと。ユニベールに入学するずっと前、将来の話、進学とか夢の話をした時、私胸が苦しかったよ。あ、キサちゃん我慢してるって、我慢しないでって。青、私キサちゃんの一番初めのファンだって言ったけど、その前にキサちゃんは青の一番の友達だから。そうだよな。だから辛い時は話して、悲しい時は一緒に泣こう。私もキサちゃんが抱えてるもの少しだけでも背負わせてほしいな。青、本当は少し辛かったかも。我慢してたかも。でも青が心配してくれてるって分かったから気持ちが楽になったよ。また頑張れるって思ったよ。ありがとう。ううん、よかった。本当は今すぐ会いに行きたいけど。ダメ、勉強して。だよね。青、ちゃんと勉強するね。試験終わったら会いに行くから。必ず俺も会いに行くから。うん、青も勉強頑張って。留年しないようにするね。応援してるよ。辛い時青のこと思い出してね。いつでも一緒だから。じゃあまたね。青、ありがとう。ありがとう。あれ、青から電話だ。まだテスト勉強期間だったはずだけど。もしもし。あ、キサちゃん、今お部屋？実は玉坂に来てるんだけど、ちょっとだけ会えないかな。え、青、試験勉強。あ、本当にちょっと寄っただけなの。だから心配しないで大丈夫だよ。わかった。どこに向かおうか。今ユニベールの校門のところにいるから。あ、もうそこまで来てるんだ。ユニベール前にいるの？わかった、すぐ行くね。結構青ちゃんは会える前提で行動してることが多いよな。もう準備してたのっつって。突然ごめんね。ありがとう。青、キサちゃん、ごめん、本当に。ううん、どうしたの？渡したいものがあって。渡したいもの？うん、はい、これ。これチョコレート？あ、なるほどね。今日バレンタインか。うん、今日バレンタインデーでしょ。だから女の子が男の子にチョコレート渡す日。あ、なんちゃって。この時期ってユニベール公演の準備でしょ。キサちゃん
今頃すっごく頑張ってるんだろうなって思ったら、いても立ってもいられなくて作っちゃった。手作りか。青、キサちゃん、主役なんて知らなかったよ私。あ、本当に本当に大変だったよね。大変だよね。でもね、とってもすごいことだよ。最終公演って卒業する人たちもいる中で1年生で一番いい役をもらえるなんて、まるでキサちゃんのお兄ちゃんだよ。私絶対見に行くから。キサちゃんが出るユニベール公演、ユニベール公演の頃にはテスト終わってるから。そういや結構テスト期間長いね。テスト終わってなくても行くけど。チケット大丈夫？手に入れるのすごく大変みたい。これまで何のために青が足しげく玉坂に来てたと思う？うん、なんでだ、人脈を広げてたのか。最終公演のチケット、それもすごくいい席。プレミア席の獲得レースでようやく勝ち取ったんだ。へえ、なんかそういうのってあるのかな。なんかネットとかでこう12時回った瞬間にこうクリッククリッククリックみたいなずっとページのさリロードばっかしてみたいなイメージがあるんだけど、どうなんだろうね、こういう演劇というかさ、そういうの席の取り合いみたいな、チケットの取り方って。ファンの鏡でしょ青。本当は今キューッとしたいけど我慢。応援してるよキサちゃん、頑張ってね。うん、頑張るよ。ありがとう青。青、あ、キサちゃん、よかった電車乗る前で。私も会いたかった、話したかったよ。本当に本当に本当にすー長い、ごくいい舞台だったよクォーツ。たくさんユニベールのお芝居見てきたけど、どの舞台よりも一番素敵だった。キサちゃんが私の一番だよ。物語もお芝居も歌も踊りも全部全部良かった。何よりキサちゃんがこれまで頑張ってきたことが実を結んだことが、青は嬉しくて嬉しくて。本当に良かったねキサちゃん。これからもユニベールで素敵な舞台を作っていってね。ずっとあなたの友達でファンだよ。うん、いい子だ。俺も青ちゃんのファンです。だからね。はい。あ、橘キサさん、ファンです。握手してください。かわいい。青ってば。はい、いいですよ。やったー。ちょっとジャックっぽかったな今。はい、いいですよ。やっぱりかっこいいな本物は。じゃあ今度は友達としてわがまま言ってもいい？何？ハグしてもいいかな？いいよ。特別だよ。はぁ、ちょっと寂
寂しい時もあるけど、これからもずっとずーっと応援してるよ。かわいい。大好きだよ、キサちゃん。